リーはあなたのこと気に入ってるみたいね。そうなのか？私以前アルに頼まれてあの子の治療に行ったことがあるんだけど、心を開いてくれるまですっごく時間がかかったの。直接顔を見ることができるようになるまで3ヶ月も必要だったのよ。まあその一件だけでもあの子が壮絶な経験をしてきたことがわかるわね。なあ、ホリーの病気だけど。何？マトリックス汚染がどうかしたの？汚染に侵される人たちは今後増えたりするのかな？そうね。ホリーの場合は置かれた環境が特殊だけど、間違いなく増えるわね。しかも世界規模で。マトリックス問題の認知度の高いメイヘンスは国家で汚染対策を行っているけれど、ほとんどの国では責任の所在をたらい回しにして対策が間に合っていないのが実情。今のところ症例が少ないから一般的に知られることもなく、原因不明の病死と扱われるのよ。残念だけど、人間は専門家たちが以前から危険性を説いていたとしても、手遅れになって危険が我が身に迫るまで顧みることができないの。悲しいことに、そういう痛手を一番に食らうのが貧しい人々なのよね。あら、暗い顔して。どうしたの？俺、本当に何も知らないでいたんだなって思っただけだよ。いや、自分から知ろうとしてこなかっただけなんだろうな。ヘルマの言う通り、我が身に降りかかるまで俺は何も知ろうとしなかった。恵まれた国のお子様なんてそんなものでしょ。ほんと贅沢よね。あなたの国なら知識なんて手を伸ばせばいくらでも手に入るはずなのに、知りたいという意欲に欠けているんだから。それは俺も人のことを言えそうにないけど、テレビを見ていても世界情勢のニュースとかちんぷんかんぷんだし。一人前のバリアントを目指す者としては問題発言ね。歴史を知り、文化を知り、そこに生きている人たちのことを知るのは大切よ。他を知ることで自分が置かれた環境のこともいろいろ見えてくるはずだわ。言っておくけど、遺跡の仕掛けや暗号解読にも必要な知識なのよ。その土地の人々がその象徴にどんな意味を込めたのかを知らなければ、バリアントとしてやっていけないでしょ。そもそも知らないことを知らないままにしておくなんて知識への冒涜よ。世の中には勉強をする機会さえ与えられない子供たちもいるのに。機会は必ずしも全ての人たちに等しく与えられるわけじゃないわ。だからなのかしら、不自由な身である者ほど本当の自由の意味を知っているのよね。ヘルマっていろんなことを考えているんだな。そう？なんだか学校の先生とかみたいだった。あら、言ってなかった？大学の臨時講師なら時々やっていたりするわよ。本当に先生だったのか？船にいる間だったら無料で家庭教師をしてあげるわよ。ただし私の授業は厳しいから覚悟してね。おお